Yeah. Baby girl, you're so damn fine, no. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press rewind, though. Talking bands. Hello everyone, this is Yashiri Aper, and welcome back to Neko Para Volume 0. We're just gonna jump right back in. We just saved right now. Pick these two lovely people, Coconut and Azuki. Cause damn they're cute. いいよシナモン、高いところは僕に任せて、洗濯物広げて渡してくれる？年下なのに頼りがいがあるな。メインくんだから体が大きいだけだよ。こういう時は便利だけどね。でもシャワーも浴びてさっぱりできてよかったよね。濡れたままじゃ一日気持ち悪かったし。そうだね。しぐれ様もあんな装置をトイレにつけるなら一言教えてくれればいいのに。そうだね。そうすればあんなことにならなかったのにね。あ、蝶々だ。蝶々が飛んでる。本当だ。蝶々がひろひろと目の前を誘うみたいに。Okay, girls, please don't. Please don't. Fidget, fidget. はあ、いけないいけない。僕は立派な猫なんだから、蝶々くらいで惑わされちゃダメだ。色即是空、空即是色、明鏡止水、油断大敵。僕は大人、僕は大人。気にならない。蝶々なんてヒラヒラしてても目の前を飛んでても気にならない、気にならない、気にならない。私のこの手が真っ赤に燃える。蝶々を落とせと轟き下げる。わー、くのやつ、あずき、ウィンカー。 Oh God, あずき、カーム。逃がしたか。次は外さねえぞ。くらいやがれ。金と遊びだけが友達だ。にゃーんぱーっ。メインくんごときが何しやがる。言ってんじゃねえか。僕のセリフだ、このマンチカン。なんでいきなりあんな助走つけて猫パンチするんだよ。てめえがそこに突っ立ってんのが悪いんだろうが。でけえ図体と一緒に猫の誇りまでなくしちまったのか。ああ、そっちこそ豆痴漢のくせに無理してリーチのない猫パンチ振り回すからだろ。てか僕がいるんだから避ければいいじゃんか。なんでそのまま突っ込んでくるんだよ。うるせえ、やんのかてめえ。蝶々の前にてめえからぶっ潰すぞ。いいよ、たまにはお灸据えてあげる。ごめんなさいって言うまで関節締め上げるからね。 Guys, shut the fuck out. おお、目にも止まらぬあずきちゃんのフットワーク。残像、残像が見えるよ。あ、でもすぐ捕まったね。そこから流れるような足四の字固めだ。うん、なっちゃんは相手が悪いよね。あずちゃんが明らかに悪いし、チコンとニアの2匹は喧嘩ばっかして飽きないわね。元気なのはいいこと。元気があれば何でもできるって聞いたし。ふにゃー、洗濯物を干すことを出しに兄様のお布団にくるまれるのは極楽。極楽ですにゃー。このまま時が止まってしまえばいいのに。Okay. Thank you, Shigure. Oh my god. ちょっと油断したらば、うたた寝してしまいましたし。お昼は出前でも取りましょうか。わーい、食
が出前大好き。何にしようかな。はい、メニュー。じゃあショコラはカオダンでお願いします。力うどんね。ショコラは漢字読めないんだから無理しなくてもいいのに。ほろり。いやはは、勉強しなきゃしなきゃとは思ってるんやけどね。じゃあ私は鍋焼きうどんぬるめで。私はうな重だな。うな重、うなぎ最高。じゃあ私はヘンザルが食べたいです。冷たいので。私は、あ、じゃあカツ丼でお願いします。ハッケー。あら、ココナッツはそれだけでいいの？遠慮しないでいいんですよ。その、じゃあ、テンザルもいいですか？それだけでいいの？ごめんなさい、力うどんも食べたいです。ココナッツはほんとよく食べるわね。波の猫じゃ入らないレベルだね。うわぁ、筋肉が多いから基礎代謝が多いだけなの。別に泣くことないですよ、ココナッツ。一緒に全部大盛りでお願いします。さすがはココちゃん、抜け目ない。それでもスタイル抜群だし羨ましいよね。電話したら休みだったのでピザに変更です。ピザ。午後2時、お出かけ。もう What the fuck am I playing? お出かけ。外は気持ちいいね。ご機嫌なショコラも可愛い。でもご主人様が最近ずっとお出かけに連れて行ってくれないからにゃん。ねえ、妹の私も全然構ってくれないなんて困った兄様です。うん。 I don't know, Sakura。そんなケーキばっかり作ってどうするのかしらね。旦那様のご機嫌損ねてまでさ。ケーキ屋にでもなるんじゃねえの。だからシコシコ一人で隠れてやってんだろ。シコシコ一人プレイニャンでそんにゃー。カシオさんがそんな困ってるならシナモンだって。おかずになるくらいならいいのに。ヘルメン、カンペア。シナモン、お外では控えて。そうですよ。それに仮に体を張るならば、それは妹である私のお役目ですから。シグレ様もお外ですので。ここが最近の私のおすすめのお店ね。この時間はケーキセットがおすすめだから人数分でいいわね。ああ、めいちゃんは本当におしゃれなお店いっぱい知ってるね。そうだね、すごく静かで雰囲気のいいお店だね。さすがは私の猫です。物を見る目がありますね。ラテアート、ラテアートサービスがあるよ。アート見たことない。ちょっと見てみたい。そう言うと思って注文しておいたわよ。と、そんなこと言ってる間に来たわね。ほらどうぞ。はあ、ソコラだ。ソコラの似顔絵ラテアートだ。すごい。こっちは私。すごい、これは芸術。可愛い末っ子たちだからね。
たまにはサービスよ。その、メイプル、その、僕もその…大丈夫よ。ココナツも食いつくだろうと思って頼んであるから。ほら、届いたわよ。優しい、ありがとう、嬉しい。 Oh my god. そんなにはしゃいじゃって。ココナツもまだまだ子供ね。タカビーのアメリカンカールにもいいとこあんじゃねえか。あら、メイプルは優しいですよ。私もメイちゃんが優しいのも知ってるけどね。何よそんな、こんなことくらいで。まあラテアートもいいけど、せっかくのコーヒーなんだから冷めないうちに飲まないとダメよ。ここはコーヒーも美味しいんだから、ちゃんと味わってね。はーい、いただきます。ジュース。わっちゃー。 Jesus H Christ. There is no chill with these girls. No chill.午後4時、晩ご飯。お口の中が痛いよ。まだ舌がヒリヒリする。氷もらってきたから口の中でペロペロするといいよ。はい。レロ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 、最高に危ない集団ね。バカ、忍者ねえって仲間だと思われんだろうが。ラメ、そんな舌遣いを3人でしちゃダメ。こっちもダメだわ。シナム、お外ですからね。はい、大丈夫、するわね。すごく性欲を、あ、じゃない、食欲をそそられる匂いです。デーム、シナモン、二度目ですよ。ごめんにゃさい。言われたことすぐにわからない猫でごめんにゃさい。にゃー、でもカレーってなんでこんな美味しそうな匂いがするんだろう。そうだね、不思議と何杯でも食べれちゃうんだよね。飲み物って言われてもわかる気がするよ。それはココナッツかブラックホールだからね。じゃあ今晩はみんなでカレーを作りましょうか。食材を買って帰って。賛成。じゃあ晩ご飯はショコラが作ります。ショコラが作るってあんたに料理スキルなんてあったっけ。壊滅的というか、むしろ台所に立ってる記憶がないよね。てかショコラはひらがなとカタカナしか読めないんだから、レシピがあっても読めねえだろ。大丈夫です。こないだキテレツ超百科の歌で覚えました。あれはコロッケだって説明したよね、3回くらい。私がついてるから大丈夫。隠し味に愛情が入ってれば美味しいって聞いた。じゃあ完璧だね。ほら、もしかしたらカレーの才能あるかも。はいはい、みんなで作りましょうね。そうですね、それがいいと思います。え、大丈夫だよ、だから頑張るから。朝食に引き続き面倒だけど、たまにのことだし仕方ないわね。まあ晩飯抜きはきちいからな。ごめんよショコラ、ご飯だけは、ご飯だけは譲れないんだ。ん、
緒に勉強しようね。This is adorable. But also we got one perv. 午後5時、晩ご飯。このジャガイモ、全然皮がむけねえじゃねえか。この包茎が。Oh, Izuki is really pissed off at this potato. But no, we're gonna save this again. Yes. There. So this has been the second episode of Nekopara. Please tell me if you're enjoying this.I find this game adorable and, you know. Everyone, please be over the age of 16 before you watch this video. But, yeah. Thank you very much for watching. Hopefully you enjoyed this episode, and hopefully you'll enjoy more of these episodes, because who doesn't like cutesy cat girls getting into shit?So, thank you very much for watching, and I gotta go. So, I gotta say bye! Hello, everyone, this is Shishio Rupo. Thank you for watching the second episode of Nekopara. Hopefully, you will enjoy the second week of Reaper Summer. Try to do something summery. I'm gonna try to go to the beach when it warms up a bit. Here in Canada, it still wants to be spring, even though summer is here.So, don't forget to check out my Patreon, my Tumblr, and all my other social medias. If you go to my Patreon, you got a lot of perks, and you can help this channel grow. Thank you, and bye.